マッツン貸しとってあげら。ありがとうございます。はい。それが正解ですね。大失敗。すげえ、ちゃんと切ってきたんですね。
これ入れてあげる。あ、すみません。タレがねかったけ、今日の夜のすき焼きのタレをなちょびっとかけた、気持ちいい。そしたら美味しかった。ありがとうございます。ちょっと見た目はあれだけど。いい。そういうパスタちょうど食いたかったんですよ。東出君がそういうのを作るようあ、そうなん。美味しそうと思って。はい、すいません。ちょっと食べてみて。なあ、和風パスすき焼きのタレがちょっとええかったな。タ。あー、美味しいっすね。なあ、なんかこんなんが一番美味しいっすわ。かけすぎず。和風パスタ。これも美味しいっすね。うん。